きなさん、お誕生日おめでとうございます。ありがとう。みんなからこうして祝ってもらえること嬉しく思うわ。ユキナ、これ私たちからのプレゼント。何かしら。これは猫の抱き枕。ユキナいつも頑張りすぎるでしょ。いいパフォーマンスのためにもちゃんと休んでもらいたいしね。抱き枕には深いリラックスと安眠効果が期待されます。抜くときは抜くというのも時には大切ですから。あれ、ユキナさん、どうしたんですか。抱き枕を抱いたまま語らって。せっかくの抱き枕なのでもっとリラックスしてください。そうね。あ、まさかユキナ、抱き枕のあまりの可愛さに言葉を失っちゃったんじゃないの。別にそういうわけじゃ。頬が緩んでますよ、ミナトさん。赤くなっちゃってユキナ可愛い。あ、せっかくだからその表情写真に撮っていい？誕生日の記念に。いいわよ、そんなことしなくて。いいから。ほーらユキナ、こっち向いて。そう、いい感じ。それじゃあ撮るよ。はい、チーズ。これと言われても困るが、この箱一体何が入っているのかしら。ラン、頑張れ。だから誕生日プレゼントです。おめでとうございます。ありがとう、御嶽さん。青いバラがボトルに入っていて綺麗ね。あれ、ランのプレゼントもバラのハーバリウムなの？そうやの？これなんだけど、お店で見かけた時ユキナ先輩を思い出してさ。まさか渡すタイミングだけじゃなくてプレゼントもかぶっちゃうとはね。どちらも嬉しいわ。ありがとう。帰ったら並べて飾らせてもらうわ。だってさ、喜んでもらえてよかった。改めてお誕生日おめでとうございます。ハチミツティーです。よかったらどうぞ。ありがとう、二人とも。とてもいい香りだわ。アクは肩を揉みます。あとこれ、癒されるって噂の動画だよ。にゃんちゃんの動画集。じゃなくて今日は一体どうしたの？ユキナさん、今日お誕生日じゃないですか。だから今日はユキナにリラックスしてほしくって。パフォーマンスの維持には適切な休息が必要ですから。してほしいことがあれば言ってくださいね。そういうことだったのね。ありがとう、嬉しいわ。富山さん、これは猫ちゃんクッションです。雑貨屋さんで見たとき一目惚れしちゃって。気に入ってもらえたら嬉しいです。絶対に大事にするわ。気持ちのこもったプレゼントだもの。